僕はね、今日は仕事を完了させ、そしてね、今日一日雨が降ったのでね、山佐のこのカエルの台、雨が降るとこの山佐のカエルが吹くというジンクスがね、自分の中であるものか。今日はね、先日打ったパチンコ屋へ立ち寄ってみることにしました。するとね、1000円でまたバーが3連チャン。しかしね、こいつをドボンしちゃって隣の台に移動して2000円でね、バタバタバタっとビッグ引いて、そしてね、13000円今日もいただいて帰ることにしました。差し引き1万円、今日もゲットです。